どうも IS チャンネルです。愛知県の豊橋市の冬の風物詩の路面電車の車内でビールが飲み放題で熱々のおでんを食べることができる走る屋台おでん車を紹介します。豊橋鉄道のホームページを見ると PDF のチラシを見ることができ、左側はチラシの表面でおでん車の概要が書かれていて、右側はチラシの裏面で運行カレンダーとおでん車の乗り場と注意事項が書かれています。インターネットから申し込むとチラシとこのご案内が郵送で送られてきます。こちらが新幹線、JR 在来線、名鉄のいずれで下車しても改札を出て右側に進むとある東口のペデストリアンデッキ上の駅前電停の路面電車の乗り場の入り口です。この階段を降りると路面電車の乗り場に到着します。階段を降りるとすぐにビール電車とおでん車の乗り場に到着します。ビール電車とおでん車の乗り場をさらに進むと左側に電車券売所がありますが、シャッターが閉まっていて、左が路線図と IC カードのチャージ機があり、右側には時刻表と所要時間の表があります。時刻表と所要時間はこんな感じで、平日の午前9時から午後7時までと土休日の午前8時から午後5時まではパターンダイヤになっています。おでん車は駅前電停と運動公園前電停の往復で運転されますが、片道は24分です。電車券売所の奥には待合用のベンチがあります。レールの終端から電停を見るとこんな感じで、降りてきた階段は降車ホームで、乗車ホームは階段と反対側にあります。乗車ホームの前方にはペデストリアンデッキと地下に行くエレベーターがあります。地下1階にはお手洗いがあるので、乗車前にお手洗いを済ませておきましょう。駅前電停の前方には味のある電停名標があります。11時7分発の赤岩口行きの電車が発車しました。その8分後の11時15分には運動公園前行きの電車が発車しました。11時15分発の電車が発車した後に乗車前にトイレに行って戻るとすでにおでん車は入線していました。先頭にはおでん車のヘッドマークがついています。乗車ホーム側のおでん車の側面を見てみましょう。車体には大きなおでん車のキャラクターが描かれ、隣には走る屋台おでん車の赤いのれんが窓の内側にあり、前後にはおでんの具らしきキャラクターが描かれています。反対側の車体を見てみましょう。乗車ホーム側と一緒ですが、真ん中の出口がおでん車の入り口で、ただいま準備中のパウチした紙が貼られています。そしていよいよおでん車の入り口が開き、提灯が吊るされました。入り口から運動公園側の座席を見るとこんな感じで、天井には提灯やのれんが飾られていて、ロングシートの真ん中のテーブルにはすでにおでんがスタンバイされています。入り口から豊橋駅前側の座席を見ても同様ですが、真ん中にはおでん車記念缶バッジとレジェンドおみくじのガチャガチャがあります。ガチャガチャの右上にはアサヒビールの提灯が吊るされています。運転台側にはおでん車の提灯とのれんが飾られています。運転台の直後にはアサヒが作成したと思われるポスターが貼られていて、おでん車のキャラクターが描かれ、おでんとスーパードライの紙コップが写真で写っています。運転台の右後ろではアサヒスーパードライのサーバーがスタンバイしています。
数量限定ですが無料の横丁だるまサワーとお茶もあります。有料ですが日本酒の車内販売があります。奥の席に座って車内を撮影するとこんな感じです。座席には豊橋駅前にある山佐地区は直営のおでんの美味しいお店の広小路でんでん監修のおでんと特製のマスに入ったワンカップの日本酒と特製弁当がスタンバイしています。おでん社のおでんは特製ちくわ、ごぼう巻き、青じそ揚げ、大根、うずら卵、こんにゃく、結び昆布が入っていて料理長がおでん社のためだけに作った特製和風おでんつゆで仕上げてあります。おでんつゆをじっくりと楽しめるようにレンゲもついてきます。プラスチックの蓋には山佐ちくわのラベルが貼ってあります。プラスチックの蓋を取るとこのように美味しいおでんが出てきて加熱式容器の紐を引っ張るとほかほかのおでんになります。こちらが各席に置かれているワンカップです。ワンカップは豊橋の福井酒造の地酒の鹿用です。ワンカップにはおでん社が描かれたラベルが貼られています。特製のマスには令和5年度走る屋台おでん社豊橋鉄道の刻印が刻まれています。特製弁当の包装紙にはおでん社の絵が描かれていて箸の包装紙には走る屋台の文字とおでん社と書かれたのれんの絵が描かれています。特製弁当はこんな感じでぶっちゃけおでんとこの弁当があってビールが飲み放題なので相当な大食いでなければ他には何もいらないかと思います。席に座るや否やアテンダントのお姉様に声をかけられ言われるがままに生ビールの入った紙コップが置かれます。お隣の席の鉄道愛好家の方が持ってきた N ゲージの豊橋鉄道の山佐ちくわのラッピング車両を撮影させてもらいました。電車が豊橋駅前電停を出発する前にはすでに偶然車内に居合わせた人たちは和気あいあいと大宴会をスタートしました。電車が出発する前に乗車日の運転手で運転歴40年以上の豊橋鉄道のレジェンドから挨拶がありました。車内で居合わせた方から豊橋市内の老舗店のエビせんべいやピザの差し入れをいただきました。生ビールも3杯進みおでんも完食した頃に折り返しの運動公園前電停に到着しました。運動公園前駅電停では約30分の休憩時間があり電停の前にある岩田運動公園のトイレの利用ができます。電停にあるこのコミュニティバスの乗り場の案内によるとコミュニティバスのバス停の前にトイレがあります。コミュニティバスのバス停です。コミュニティバスの時刻表と路線図で運行日は平日のみでフリー乗降区間もあります。そしてコミュニティバスのバス停の前にトイレがあります。運動公園前電停の折り返し部分の近くに味のある電停名標があります。運動公園前電停の時刻表と路線図、運賃などの案内です。その他に電停から歩いて巡る観光ポイントもあります。運動公園前電停のホーム有効庁は駅前電停同様2両分あるのでお電車が長時間停車していても通常運転の電車の運行に何ら支障がありません。運動公園前電停までの区間は単線で駅前電停方面に味わい深い縦型の出発信号があります。帰りの車内ではじゃんけん大会があり大盛況でした。こちらが1個です。もう1個なんですがこちら、はい、ちょっとカタカタカタって
ちょっと重みのあるもんなんですが、中身を私からは教えません。当たった方がはい皆様に何が入ってたよって教えてください。こちらの2個ありますので、じゃんけん大会は2回行いたいと思います。ルールなんですが、進行方向前のはいよしえちゃん、はいよしえちゃんとじゃんけんをしていただいて、勝った人だけの勝ち抜き戦でいきます。あいこと負けは負けになりますのでお気をつけください。それではこちらのタンブラー欲しい人いきます。最初はグー、じゃんけんぽん。やったー。最初はグー、じゃんけんぽん。最初はグー、じゃんけんぽん。じゃんけんぽん。はい、もう一人いきますよ。最初はグー、じゃんけんぽん。はい、こうでしょ。おめでとう。1回目の戦利品はおでん社のタンブラーです。帰りに緊急事態が発生し、3名がお手洗いに行きたくなり、レジェンドが3分間のみを条件にお手洗いのあるガソリンスタンドの前の限定で臨時停車してくれました。3人とも無事に3分以内に戻ることができました。そして始発駅で終着駅の駅前電停で乗客を降ろして、おでん車は運動公園前行きの電車と一緒に回送列車として出発しました。おでん車の回送列車が行った後に折り返し赤岩口行きになる LRV が入線してきました。ご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録をお願いします。